ブーム真っただ中、全国で依然人気が高まり続けているサウナ、その熱はとどまることを知らない。そして実は全国に引けを取らない福井のサウナカルチャー。中も見ますと、こんな感じ。すごい。大人4人は。これご自身で作られたんですか。はい。顔洗いたいです。そんな福井のサウナを体験するのは俳優曽茜。これを見ればあなたも今すぐ整いたくなるはず。さあ、福井の素晴らしきサウナの世界へ。サウナツアーズ。まもなく福井県へ延伸を迎える北陸新幹線。開湯140年を迎える湯の町あわらに、温泉ライターの心をつかむ本格サウナが。あわら温泉開湯から創業を続けるホテルヤギ。こんにちは。どうもよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。抜群の保温効果と豊富な湯量を誇る自家源泉かけ流しの天然温泉に加え、口コミで大人気、日本一を目指しているビュッフェが自慢。そんなホテルヤギに、名湯だけじゃ済まない、鬼に金棒状態とまで温泉ライターに言わしめた本格サウナが。はい、露天風呂のところです。ちょっと段差になってますので、お気をつけください。はい。うわ、はい、入りたい。ありがとうございます。この奥です、ほら。そうです、そうです、そうです。本当だ。え、庭園サウナ変わってますね。庭園露天風呂に隣接する平屋建ての離れを思わせる贅沢な居室こそが、ホテルヤギ自慢のサウナ。これは実はですね、我々 の両親ですね、はい、の代の時に、はい、元々なかったんですよ。ちょうど20年、30年ぐらい前になるんですけれども、はい、サウナ好きのお客様がいらっしゃって、はい、作ってほしい、作ってほしいって言われて、まあ、当時ね、時代も良かったんでしょうね、はい、じゃあ作りますみたいな、そういう感じでバブリーですね。庭園のところにサウナを作ったということで。でも先取りですね、このサウナブームを。そうですね、だいぶ先取って。それは感謝しております。あ、お客様にはこう貸し切りで使えるとか、非常にもうゆったりと使えるっていうところが本当に好評いただいているところですね。実は人数制限しながらやってるので。あ、はい、では庭園サウナ堪能してもらいましょう。すごい落ち着く香りがする。何なんだろう、何の香りなんだろう。これが香りの正体。本場フィンランドのサウナには欠かせない小枝を束ねたビヒタ。ホテルヤギでは上品な香りを楽しんでもらうよう、福井県池田町産の黒文字の木を使用。いやー、でも気持ちいい。無になれますね、だいぶ。なんかもうずっと入れそうな気持ちです。と、ここでサウナ好きにはたまらないロウリュ。しかもお好みで楽しめる凍らせたアロマを乗せて、ここに黒文字のフローラルウォーターをかければ、じわーっと溶けてくるんで、はい、あー、すごいすごい、はい、爽やかな、爽やかですね、はい、こうでお庭をこう眺めていただきながらですね、無になるというか、本当にすごくこうマインドフルネスというか、はい、心も、うん、体もリセットされるっていう。いや、本当そうですね、穏やかな気持ちになるイメージですね。わ、すごい汗。すごいですよね。なー、美味しい。だいぶやっぱり気持ち的にも、うん、すっきりしました。すっきりしました、めちゃくちゃ。